来ないんじゃない？だよね、私もそう思う。でもそれってどうなの？結局本当に好きじゃないんじゃない？好きなんだとは思うよ、普通に。でも、なんだろう、ムキになったりとか素の自分見せたりするのが嫌なんじゃない？つまりコンプレックスの塊ってこと？あんなルックスのくせに。私があの頭と顔と体を持ってたらもっと100万倍うまく利用してやるけどね。でもまあそういう人だからそばにいたんだけどね。だってさ、こっちが逃げても追ってくんなそうでしょ。追ってほしいんだ。追ってほしかったね。まあ無理だって分かってたけど。甘やかしすぎなんじゃん、飼い主。なぜペットしか愛せない女性が増えてるのか。キャリアウーマンや高学歴の女性に多い。つまりそれは、社会からのプレッシャーに対抗するためにいつも心にこう鎧をまとってるでしょ。だからそのギャップでプライベートでは鎧を脱いで無条件に優しくなれる相手が欲しい。でも男じゃ鎧は脱げない。だからペットという存在を愛しすぎるのね。鎧ですか。ああ、もうそれはもうガチガチの鎧ですよ。エリートや高学歴の女性にはほら、私は強いから触れてくれるなっていうこういうね、オーラがあるでしょう。しゃらくさい。だから正直なところ男は引いてしまうんです。ああそうですか、じゃあ勝手に生きてくれよって気になってしまうのね。わかりました、勝手に行きます、何？私どうやら岩屋さんの後輩みたいなんです。でも確か履歴書では。嘘書きました。私東京大学文学部の4年に在籍しているんです。だって頭のいい女だったら雇わなかったでしょ先生。はい。そういえば岩屋一回もうちに泊まったことないよね。そうですね。こないだも帰りにちょっと寄った時、ペットに餌あげなきゃいけないって慌てて帰ってったよね。ね、話って何だった？あ、いいです。大した話じゃないですし。実は今日部長に呼び出されてさ、来月リオに戻ることになった。そうですか。決まっちゃったんですか。今日は泊まってってくれないかな。え、でも。どうして？不安になる。指輪も一度もしてくれたことないし。あ、いや、あれは傷がつくと嫌だなと思って。あの、会社の人にもいかにもって思われるのあれですし。あの、結婚が嫌なわけじゃないんです。ただ仕事のこともあってまだ気持ちの整理ができなくて。本当にそれだけの理由？正直岩井が考えてることがわからない。俺にだけはありのままの自分を見せてほしい。ありのままの自分？ありのままの岩井。ありのままって何ですか？どんな顔すればいいんですか？先輩が思う私ってどんななんですか？私はだって先輩に好かれたくて、先輩の思う私になりたくて、感情ぶつけることだってできないのに、先輩が私のどこを見てくれてるかも分かんないのに、そんなこと簡単になんてできません。
本当の私なんて最低なんです。最低。いやいや、あの子、あなたは私とあの子は私の幼なじみじゃありません。私の、ペットなんです。ペットとして家に置いてたんです。ペット？じゃあママ、ごめんなさい、嘘ついて。でも誤解されたくなかったんです。あのこと本当に何ともなくて、いい関係で。いい関係？本気で言ってんの？帰ってくれ、頼む。一人で考えて。帰ってくんないか。ごめんなさい。落ち着け、落ち着けよ。私、今始まり。そうですね。それではここで。あ、すみれちゃん、おかえり。せっかく俺がいっぱい嘘ついてあげたのに。だっ、なんか作る。いいよこのままで。あと2日ずーっとこうしてたっていいよ。スミレちゃんは俺の前でしか泣けないから。人には心から甘えられる存在が必要で、だから俺はずっとここに縛られていた。今谷さんは？なんか今日明日と休みみたいですよ。本当に具合が悪かったんですかね。部長。ん？何？これお願いします。え？よろしくお願いします。よし、できた。じゃーん、今日と明日のご飯のリクエスト。なんか炭水化物多くない？いいじゃん別に。あ、いいわ、作ってあげる。やった。誰？これが予定表です。何の作ったの？はい、明日の朝お迎えに上がりますので、それまでに荷物をまとめておいてください。いや、迎えとかいらないよ。別に俺一人で帰れるし。いえ、途中で事故などに遭われるといけませんので。会わないよ。いえ、武さん案外うっかりさんですから。一応
そしてそのまま千葉のご実家までお送りして東欧の準備をし、3日後の6月14日の13時に成田空港よりご出発の予定となっております。お前さ、はい、バレエまたやればいいの？こういうことしてるより合ってると思うよ。はい、一行させていただきます。お茶でも入れましょうか。誰よ。おやおや、清水さん、いらしてたんですか。はい、お先です。たけし君、地球儀、人向こうに行ったら役に立つと思うよ。ありがとう。じゃあ皆さんでお茶でも。あ、誰だよ。何、なんでこんな人多いの。しっかり聞きたいっつうの。お姉様。あら、久しぶりじゃない。お父さん、ゆりちゃんは。え、私、久しぶりだった。私も最後にちょっと顔見に来たのよ。なんだ、案外明るくやってんのね。ゆりちゃん、一緒に先輩にね、うん、本当のこと言っちゃった。え、まさかあのペットのこと。それどう言って言われるんでしょう。やっぱりね。何やっぱりねって。あんた結局あのペットのこと隠しきれなかったのよ。え、何それ。隠しきれないぐらいあんたの中ででかい存在になっちゃったっていうか、真澄さんだってさすがになんか秘密があるとは薄々思ってたんじゃない。いっそあっち選ぶかと思ってたのに。何それ。いいじゃんね。え、新婦の結婚の時の誓い知ってる。辞める時も健やかなる時もって、いつも一緒にいられる存在がいるなんてそうそうないのよ。病気の時も元気な時も落ち込んでる時も泣きたい時も、無人島だってノーメイクだってどこでだって隣にいてほしい人、それがスペシャルよ。でももういなくなるから。さあ皆さん、そろそろおいとまの時間ですよ。え、まだ食べてんの。いえ、いいです。あ、館内巡回の時間だ。でしょ、急がなきゃ。失礼しますね。ごちそうさまでした。はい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 、はい、じゃああとはお二人でごゆっくり。じゃあ明日。バイバイ。じゃあね、ありがとう。じゃあ何しよっか。ね、じゃあお風呂。おしまい。あー、極楽極楽。なんかすっごい王子様気分だな今日は。もしもし。あ、もしもし。よ、あなたの同志です。あ、どうも。あの、私ね、ずっとこう思ってたんですよ。うん、永遠の愛なんてものの現実はただの馴れ合いであり、惰性じゃないかって。愛は汚い。競い合い、騙し合い、美しむふりをして自己満足に浸ってて、結局惚れた方が負けなんだよね。うん、犬を愛するように駆け引きなく、相手の資質も背景も関係なく、無条件で人を愛するなんてことはできるはずないって。あの、でも私はもう大丈夫だと思う。え、あ、桃ちゃんによろしくお伝えください。一度ぜひお会いしたかったと。会社の人。うん、来週さ、ママによろしくだって。うん、いい人なんだけどね、いつもチワワ連れてて。なんか面白そうな人だね。で、あとは
今日あと何する？あとはね、うん、足のマッサージとか。いいよ。じゃあくすぐったいよ。何なのよ。じゃあ俺がスミレちゃんのやってあげる。いい、していりません。私もくすぐったいし。うん。うん。うん、なに、早く決めないと夜が終わっちゃうよ。あ、じゃあさ、楽しいおしゃべりとかどう？おしゃべり？そう、恋の話、初恋はいつとか、初体験はいつとか、そういうのいろいろしたくないわ、そんな話。じゃあ俺が先ね。いいよ、初恋いつよ。昔々あるところに涙の出ないお姫様がいました。お姫様？そう、涙の出ないお姫様はすっごい綺麗で真面目で頭良かったんだけど、上手に感情表現ができないせいでお城ではいつも一人ぼっちでした。それってもしかして私のこと？いいから聞いて、こっからいいとこだから。で、ある日そのお姫様は男に振られた帰り道に段ボールに入った犬を拾いました。犬は本当は人間だったんだけど、お姫様に助けてもらったのがすごい嬉しくて、で犬になってお姫様と一緒に暮らすことにしました。本当はすぐに帰るつもりだったんだけど、犬はいつの間にかそのお城が気に入ってしまいました。なぜなら涙の出ないお姫様は犬の前でだけは綺麗な涙を流してくれたから。しかしその直後、お姫様の前にかっこいい王子が現れてしまいました。犬はちょこっとショックだったけど、でも犬でいる限りはお姫様が大事にしてくれたので、もうちょっと犬を続けることにしました。ある日王子はとうとうお姫様にプロポーズしてしまいました。犬はもう帰ることにしました。もういい。犬は思いました。ああ、本当に犬だったらいつまでもずっとそばにいられたのにな。犬は最後の最後にようやく気がつきました。これは恋だったんだってね。どう、面白かった？ちょっと人魚姫のパクリっぽいんだけどさ。俺ももが好きだったよ。ちょっと無理めの役だったけど、やってたらちょっと苦しくなったけど、でも外でどんな思いしても、どんな俺でもここに戻ってきてモモになれるのが嬉しかった。スミレちゃんに抱きしめてもらうのが嬉しかった。スミレちゃんが好きだった。ほら、泣かないの。ほら。泣いてないもん。じゃあ今度はスミレちゃんの番だ。私？うん。私は、うん、言うことなんてないよ。ママにはさ、私の思ってることなんていつもいつもバレてるし、いつも見抜かれてて、なんか悔しいよ。どうせ今だって私がすごく寂しいと思ってることなんかもバレてんだろうし、あえて言わなくたってどうせ
やだ。行かないで。どこにも行かないで。どこにも行かないでよ。すみれちゃん。私は出かないで。ねえ、すみれちゃん。何よ。キスしてもいい？もう。もうこれで最後だから。